台湾を通過した台風21号は、今夜には温帯低気圧となり、明日にかけて九州に接近するでしょう。秋雨前線の活動も活発となる見込みです。すでに西日本では雨が降っていて、今夜にかけて東日本にも広がるでしょう。特に明日は九州北部を中心に、雷を伴った非常に激しい雨の降るところもありそうです。明日朝までの予想雨量は、九州北部で200ミリ、四国で150ミリなどとなっていて、その後、明日夜にかけて、西日本や東日本の広い範囲で、警報級の大雨となる恐れがあります。土砂災害などに警戒が必要です。